マルカンナの使い方を説明します。右利き用と左利き用2本用意しました。茶碗の底だけじゃなくて側面を削ったりするときにすごく役に立ちます。ではマルカンナで削ってみます。いきます。非常に使いやすい道具です。あまり引っかかりませんしね。一度に削れる面積が狭いんで抵抗がないんですね。はい、削りました。削りました。次回はこちらです。飛びカンナの技法を説明します。